はい、皆さんこんにちは。今日は月曜日です。アップルに関するニュースや噂の1週間分のまとめということで、まあここ1週間はもうね、5月7日のアップルイベントの話がまあ一番衝撃のあるね話題でしたけども、まあ、それ関係で追加のね、iPad 関連情報、そして AI 関連の情報など、出てきているんで、そのあたり中心にまとめていきたいと思います。はい、ということでここ1週間やはりね、5月7日にアップルイベントが開催されるというのをアップルが公式に発表しておりますよね。まあ iPad 発表イベントと予測されるんですけども、まあ内容予測のまとめなんかをやっていますが、ここ1週間でね、結構新しい噂なんかも出てきたんで、この後やっていきたいと思います。はい、そしてね、日本の Amazon がアップル製品のタイムセールを金曜日から急にね開催し始めたんで、これ今もやってるんでね、その特集動画なんかもぜひご覧ください。あとはね、Apple 専門店 C スマートの、新店舗っていうのが、まあ、ララポート海老名店にできたんでね、まあ、現場レポート、このあたりの動画をこのチャンネルでやってるんで、まだ見てない方はぜひご覧ください。はい、そして噂関連の前にね、一つ日本でねお得な情報ですね。こちらセブンイレブンのレジでアップルアカウントへのチャージ 10% 還元のキャンペーンをやっていますね。これはね4月22日に、スタートしていましてですね、まあ、この5000円以上セブンイレブンにこの行ってですね、アップルアカウントにチャージをすると、そうするとそのレシートから、キャンペーンページへの登録をしてですね、で、6月の5日頃に、10% の交通系の電子マネーがプレゼントされるというキャンペーンですよね。で、最大5000円分なんで5万円のアカウント残高がチャージ可能となりますんで、まあ、iPad のイベントの後にね、 iPad 購入に使う方はまあ5万円分は 10% お得になるということになります。はい、そしてね、新しい iPad についてはですね、4月28日昨晩のブルームバーグパワーオンニュースレターで結構ね、おーっていうね噂が出てきていますね。こちら M4 の大変化ということで、新しいニューラルエンジンは新鮮な AI 機能への道を開きます。今年の M4 チップ、実は Mac だけではなくて新しい iPad Pro のチップが M3 ではなくて M4 になる可能性が高いと聞いていますと、まあ、これね、今まで M3 になるんじゃないかという噂だったのが、一つね、違った説が出てきておりますよね。で、Apple はこのタブレットを最初に真の AI 搭載デバイスとして位置づけ、それ以降の各新製品を AI デバイスとして宣伝すると私は考えていますとガーマン記者は言っています。まあ、6月の WWDC 前に新しい iPad Pro を導入して、 WWDC では M4 チップと新しい iPad Pro が今年後半の iPadOS 18で AI ソフトウェアとサービスをどのように活用するかに焦点が当てられるということですね。で、また AI を中心に構築された iPhone16 ラインは A18 チップとなるそうですね。まあ、ただこれらの新製品は完全に AI を中心ではなくて、将来的にはロボットアーム接続のテーブルトップ iPad とか家庭用ロボットに Apple は取り組んでいるそうです。で、5月上旬のイベントは新しい iPad 用のイベントで、比較的短い1時間未満、米国、英国、アジアのメディアのお気に入りのメンバーのために小さな実践的なイベントを計画しているそうですね。やっぱそうなんですね。で、現地時間午前7時という時間については、 Apple が必死に販売を復活させようとしている中国を意識したもの、 iPad Pro の大変化は OLED スクリーンでタブレットをより鮮明にし、新しいマジックキーボード、そして iPad Air は初の 12.9 インチ、 Apple Pencil については初めて触覚フィードバックを搭載すると、これ新しい情報が出てきていますね。 iPad Pro M4 説、そしてハプティックフィードバック説、これはちょっとね、発表後に出てきた新しい噂となっています。はい、そして同じくね、 iPad 関連ですね。4月27日 925Mac の記事では、ディスプレイアナリストロスヤングさんが先週出していた 12.9 インチの新しいサイズの iPad Air が、これミニ LED ディスプレイを使用するというね噂を出していたんですけど、まあ、これがですね、更新されたレポートでは結局起こらないというね話になっているということをね報じています。まあ、その後多くのサプライヤー筋からヤングさんが、取材をしたところ、ミニ LED には今回ならないということで、ただ興味深いのはミニ LED を搭載した新しい 12.9 インチの iPad が
今年の第4四半期に来る可能性がまだあるという話があるそうなんで、まあ、それもまあ報告しているそうなんで、でまあ噂なんでね、2点3点はまあしょうがないんですけど、まあ、年末のは実際どうなんでしょうか。まあ、ヤングさんは純正ディスプレイ関係でもね、結構あるとかないとかね、なったりはしている方なんで、まあ、このあたりはちょっとまだわかんない感じはしますかね。はい、そしてですね、これ4月27日 95Mac の記事では、iPad イベントにはロンドンでの特別イベントも含まれると言われているというちょっと面白い話が出ています。数日前の Apple のイベント発表の報道で、インディペンデント紙がこの発表会をライブビデオで世界中に配信する予定だけど、それに伴ってロンドンでもイベントが開催されますと。で、これまで発表会をカリフォルニアの本拠地で開催することがほとんどだったけども、英国での開催は伝統からの脱却を意味するなんていうふうに報じていまして、その他スレッドでは、ジョー・ロシニョールさんという方が、Apple がロンドンでジャーナリスト、ブロガー、SNS クリエイター向けの複数日の集まりを開催することを確認したと述べていまして、でこれに対してね、 95Mac は記事の中で、ビジョンプロの米国外デビューの兆候である可能性があるんじゃないかとしていましたかね。ちょっと面白い話となっています。はい、そして AI 関連はですね、ブルームバーグのパオンニュースレター昨晩のものでも扱っていまして、で6月に生成 AI を発表すると、同社は2年遅れで参入することになる。すでに確立された市場に参入は珍しいことではないけども、新しい仕掛けを好む Apple としては、今回の計画では iOS 全体に深く統合された機能で、ライバルよりもプライバシーとセキュリティを強化することで臨んでいくんじゃないかとしています。例えば自動的に文章を書いたり、サファリで記事を要約したり、通知を再確認したりするのを含めて、多くのアプリや機能に AI を統合することを目指しているとしています。ただチャットボットは搭載しない予定だそうで、ジェミニとの話し合いから今オープン AI との話し合いもヒートアップ中ということで、ただ大きな疑問としては、ユーザーが新機能を受け入れるのかどうか、 Apple 自身も上層部が懸念をしているようですね。なんか私思ったら、 OS アップデートが結構重いデータになっていきそうかな、なんていうことですかね。はい、そして Apple 自身はですね、この AI 関連結構ね、積極的に動いているようで、4月24日 Mac Rumors の記事では、アップルは本日クラウドではなくデバイス上で動作するいくつかのオープンソースの LLM をリリースしたということで、オープン ELM と呼ばれる LLM は AI コードを共有するため、コミュニティハギングフェイスハブで利用可能となったそうです。8つのオープン ELM モデルがあって、うち4つはコアネットライブラリを使用して、事前にトレーニングされ、4つの命令調整モデルがあるということです。で、アップルはオープンリサーチコミュニティに力を与え、豊かにするためにオープン ELM モデルをリリースしていると述べているそうで、このあたりが結構ね、下地を整え始めているということでしょうか。で、それと関連してか、4月22日のマックルーマーズの記事ですけども、アップルはオンデバイス処理を専門とするフランスの AI 会社を買収していたそうなんですよね。で、パリに拠点を置く人工知能スタートアップのデータカラブというところをね、実は買収していたようで、これ12月17日にこう静かにね、買収が行われているらしいんですけども、このアルゴリズム圧縮と組み込み AI システムを専門としている会社らしいですよね。フランスのメディアが欧州委員会のファイリングで見つけたものだそう で、この動きは iOS18 で導入される予定のより洗練された AI 技術をデバイスにもたらすためのアップルの戦略の一部ですと記事ではしています。結構着々かつ粛々と動いているんだなということが確認できる話題でしたね。はい、そして iOS の18の話題として、4月28日マックルーマーズの記事ですね。ブルームバーグのガーマン氏は、本日 iOS 18はメモ、メール、写真、フィットネスなど Apple の純正アプリの多くをオーバーホールすると述べたそうですね。これらのアプリに計画されている特定の新機能を明らかにはしなかったけども、以前はノートアプリの数学方程式の表示をサポートしたり、音声メモを記録するために組み込みオプションを得ると噂されていたけども、メール、写真、フィットネスアプリについて聞いたのはこれが初めてだそうで、いろいろ出てくるという感じですよね。で、この記事では iOS18 の噂も全体像としてまとめまして、よりスマートな Siri、よりカスタマイズ可能なホーム画面、Android ユーザーとのテキストメッセージの改善、そして電卓の刷新、メモアプリの数学の表記、そして Apple マップのカスタムルート、
サファリブラウジングアシスタント、補聴器としての AirPods Pro、 あとは次世代のカープレイ、そしてフリーボードのシーンなど噂が出ているそうです。はい、そしてあんまり出ていなかったアプローチの噂なんですけどね、4月24日のマックルーマーズでは台湾デジタイムスをソースとして、噂が出ているという話ですね。サプライチェーンソースによると、少なくとも一つの次世代アプローチが樹脂コーティングされた銅を使用し始めると。樹脂コーティングされた銅はエポキシなどの樹脂で、コーティングされた銅箔の薄い層で耐久性や耐水性の向上など、次世代ウォッチのロジックボードに多くの利点を提供するけど、主な利点はより薄いロジックボードを可能にして内部スペースを提供することだそうで、血圧感知の噂が出ている再設計のアプローチ10ですけども、今年発売か来年かは不明で、今年はウルトラ3がないなんて噂もあって、新しい SE は今年になる可能性が高いんじゃないかと記事ではしていまして、どうもウォッチの噂はここ最近ピリッとしないものとなっています。はい、そしてここから残念な噂ちょっといくつかあります。4月23日アナリストクオッシュのメディウムというサイトではですね、Apple が24年今年のビジョンプロ出荷台数を40から45万台に、減らしたなんていうことが出ていますね。市場コンセンサスでは70から80万台ではないかと言われていたものに対して、減ったという表現をしています。米国以外の市場でビジョンプロを発売する前に注文を減らした形になりますけども、これは米国内の需要が予想以上に激減し、アップルが米国以外の市場の需要を保守的に見るようになったことを意味するのではないかとしています。25年には新モデルは登場しない可能性も出てきたそうで、以前クオシの予想では25年の下半期から第4四半期には出るというね話になっていたんですけど、ちょっとわからないよということになってますね。アップルは現在25年の出荷台数は前年比で減少するとも予想しているようです。ちょっとね、日本あたりはね、この円安進行下だとね、間違いなくそれほど売れない価格になってしまうでしょうから、ちょっと新カテゴリーなんでね、売却して買い替えを促せないのもちょっと厳しい要素とはなってるでしょうか。はい、そして iPhone についてもね、残念な話が出ています。一つはね、これカナリスという調査会社のレポートですね。中国本土のスマートフォン市場は2024年第一四半期に回復した。しかしという話ですね。中国本土のスマホ市場2年ぶりの回復。第一四半期は6770万台出荷されたそうで、なんと1位はファーウェイですね。1170万台で 17% シェアで1位に返り咲いたそうです。ところがですね、アップルについては iPhone が5位と売れ行きが鈍化して 25% 減の1000万台になってしまったそうですね。これはね、言ってみればおそらくトランプ政権下にね、ファーウェイをアンドロイドから締め出したりしたわけですけども、やはりね、市場規模がね、中国大きいですからね、そこに注力したファーウェイが結果を出したというね、米国の製品としてはツケを今払ってる感じになっちゃってるんでしょうかね。はい、そしてですね、あとはもう一つ、iPhone に関する残念な話、 CIRP という、米国関係の調査会社のレポートによるとですね、iPhone の新規アクティベーション台数が過去6年間米国のスマートフォン市場で見られなかった低水準まで減少しているそうです。設置台数は多いもののですね、新規アクティベーション台数に占める Apple のシェアは過去1年で 40% だったのが 33% に減少しているそうです。ブラックベリーとか Windows Phone などが競合他社が普及していた頃は、iPhone は3分の1前後で推移していたので、その水準に戻ったという形になるそうです。ただ、CIRP は最新のスマートフォンの価格上昇と耐久性の向上によるものだと、要するに買い替えサイクルが伸びてるというね、話を指摘しているようですけど、ただ結局これもね、ファーウェイ締め出しで、iPhone のシェアが一時的に上がっていたのが、その効果が薄れて戻ってきたのかななんて私は思いましたけどね。はい、ということでね、急に出てきた iPad Pro 新型が M4 チップ説なんていうのは結構おーっと思えるね噂でしたけども、それ以外にはね、 AI 関連結構ね、 Apple は積極的にいろいろ進めているということがね、分かった、1週間ではなかったでしょうか。それでは今日はこの辺にしたいと思います。この動画が役に立ったと思ってくださった方はいいね、そしておすすめ動画とチャンネル登録の方もよろしくお願いします。